エージェントライアン・ジャクソン OIG 所属調査記録290184 1990年1月8日私は元 ADSAD のリチャード・ケインの下で以下の人物たちの経歴調査にキャリアのほとんどを費やしてきた。メイソン、ウッズ、ハドソン、ドラゴビッチ、ノバ、ケネディ、アンゴラ、ニカラグア、今は上院からパナマの件について回答を求められている。1975年4月29日オペレーションチェッキングアウト、サイゴン陥落の前日、ヘリコプターを使った史上最大の脱出作戦を隠れ蓑にフランク・ウッズとジェイソン・ハドソンは現地に派遣された。彼らの本当の任務はパラブルシステムと呼ばれる情報局の暗号装置を回収または破壊することだった。 KGB はパラブルシステムを狙っていた。 NVA もクレムリンに渡せば大きな見返りがあることを分かっていた。ベトナムでの任務となればフランク・ウッズ以上の適任者はいなかった。時間がないぞ、最後の仕上げが始まる。今暗号を解読してる。まずは全部になってまずいぞ、うつ NVA が取り囲んでる。あ、くそ、どういう状況か。落ち着け。邪魔させるかよ。二つ目を吹っ飛ばすぞ。次の目標に向かう。
最後だな。うし、来るぞ。パラブルマシンは全て破壊した。回収機が向かった。到着まで3分。ようやくここに馴染んできたってのに。